こんにちは、サパのレイミです。私からは留学ブログ What's Your Story についてご紹介します。 What's Your Story はサパが現地で学んだことや経験したこと、留学前の準備、語学力アップの勉強法、そして帰国後の活動などについて発信しているブログになります。サパになったらぜひ自分自身の留学経験をシェアするプラットフォームとして活用してみてください。ブログなんて書いたことないよという人も大丈夫です。最初は誰でも未経験からスタートの上で安心してください。実際サパの多くもサパ活動を始めてからブログの記事を初めて書いたという人も多いです。留学ブログ What's Your Story は2018年からスタートしました。私も今までに留学を決めたきっかけ、留学先での1日のスケジュール、そして帰国後のチャレンジなどについて記事を書いてきました。せっかく時間とお金をかけて経験できた留学を自分の中だけに留めておくのはもったいないと思いませんか？また今から自分の経験を言葉にして伝える練習をしておくと、レポートや論文、そして就職活動のエントリーシートや面接などにも使えるスキルを磨くことができます。伝わる文章を書く力は必要ですが、すぐに身につくものではありません。このブログ執筆活動を通して自分の留学経験をシェアしながら文章力をアップさせませんか？皆さんと一緒にサパとして活動できることを楽しみにしています。